2023年の3月3日になりました。おとといちょっと泉の里山で虫餌を取りました。だいぶ少ないな。あ、いました。今日は本来は成瀬川水系小野川行く予定でしたが、もう雪が積もってプラスアルファでですね、まだここは残雪が多いんじゃないかと。で、泉にやってきましたが、泉もですね、もう雪のアイスバーンとその上に降り積もった雪で車が入っていけない状態で、もうその辺の近くの野川を探していました。魚がいるかどうか分かりませんが、まあせっかく来たのでね、もう泉区を通り越して青葉区も散策してみましたが、もう川に入れるところがもう雪で、登ってくれない状態なので、もう道路沿いの本当こんな野川ですね。せっかく来たんでそこでちょっと遊んでみたいと思います。まあ、釣れるとは思いませんが、とりあえず、釣り竿を出してみたいと思います。よろしくお願いします。まあ3月だというのにもう雪があってこんな状態です。本当道路沿いでもこれですからね。道路沿いちっちゃな小川で遊んでます。もう餌が丸見えです。傘がありません。雪が降って深くない。水温は低野湾屋の、釣りとなりました。今日結局ですね、七北川のダムの、下流に来て、ヤマメを狙ってみることにします。まあ出るかどうかわかりませんが、やっとこう川の釣りが川にたどり着いたというわけですね。現在時刻11時になりましたけど、そこで、やってみたいと思います。こんな川ですね。さあ行きましょう。はい、それではミミズちゃんを餌に変えてみます。こんなに虫いるのにね、海面じゃない、水面だ。それに食ってこないということは魚がいない。当たってる。なんかかかったよ。杉と一緒に来たぞ。魚が暴れられません。なんだろう、早か。あ、ヤマメだ。ヤマメです。小さいですがヤマメちゃんです。ほら痩せてるね。これ天然、痩せてるけど天然ヤマメなんですよね。これ赤い
してんのね。それでは、幸先よくこのポイントで釣り上げましたが、結構広いんでもっといるかなと思ったんですけど、ちょっと触ったかなっていうのはありましたけど、その後もう食いもなくなっちゃったんで、もう貴重な一秒を拝んだことが全てもの救いでしょうね。まあ今日はあいにくの雪模様で昨夜から降り積もったりがプラスして、来たおかげで、かなり、入れるところが限定されてイワナのポイントのエリアまで、到達することができませんでした。まあこういうのも現実に自然の厳しい、東北の釣りとなる、釣りでしょう。またこれから長いので、少しずつ、渓流を楽しんでいきたいと思います。当たってる当たってる。また杉と一緒に来たぞ。小さいですがヤマメちゃんです。痩せてるね。これ天然、痩せてるけど天然ヤマメなんですよね。これ赤いしてるのね。